皆様お楽しみいただけましたでしょうか。なお本日この団体臨時列車用にスペーシア X の車内チャイムのロングバージョンを特別に流させていただきます。時間の都合によりまして1回限りの放送とさせていただきます。またお時間がありましたらこちらの放送にてご案内をさせていただきます。それでは1回限りの放送となります。